今週は特に雨が多かったので寒く感じましたよね。蒸し暑いんだけどもやっぱり違うなって思いました。で、今日のメッセージのタイトルは人生の四季です。はい、綺麗ですよね。季節が移り変わるように私たちの人生も移り変わりますね。誰もが年を取ります。1年に1つずつ安心してください。1つずつですから平等ですよ。私だけかしらって、私だけじゃない皆さん、みんな同じです。来年になったらまた1歳、ありがたいことです。来年のことって鬼が笑うと夫に怒られるんですよ。まだ9月で何を考えてるかって、もう先走りでガチな私はね。で、春夏秋冬の季節もありますけども、私たちも青春時代からまた成人になり、中年になり、中高年になり、老年になって晩年になると。でもなんか1回で終わっちゃうみたいな、1秒で終わるようなじゃなくて、皆さん平均寿命が伸びたので老年からの方が長いような気がしますね。でもちろん人生っていうか人の命はね、短くで終えられる人もいるし、長く寿命が与える人もいるし、どちらも素敵だと思うんですよ。短いからってもちろん残された家族には悲しいけども、神様から与えた命を全うしたんです。そして十分働いたっていうか、やるべきことをやって天に召されたんだなっていうのを思うんですね。私の友達の子供も23歳で亡くなったってことをね、7、8年のことですけども、彼女は亡くなる前に心臓病だったんですけども、お母さん安心してください、私は本当に生きてて今までの人生ありがとうって言って亡くなられたので、本当にね、23で母よりも先に行ってしまう子供のことを思ったらね、親は何とも言えないけども、それだけでも神様信じててよかったなって残されたお母さんは天国の希望が与えられたって、身近になったって言ってました。それで人生の四季、いろいろあるでしょうけども、サブタイトルは人生の四季を楽しく生きるための柱。はい、人生の四季を楽しく生きるための柱が必要なんですね。で、御言葉を読ませていただきます。はい、伝道者の書の12章の1節。あなたの若い日にあなたの創造者を覚えよ。災いの日が来ないうちに、また何の喜びもないという年月が近づく前にって、ね、もう青春ってあっという間ですよね。皆さんここにいらっしゃる私は20代の人はまだ青春ですね。私らのでもあっという間に20代も30代になるんですよとか言ってね、脅かしてるわけじゃないですよ。で、やっぱしね、一番人生の四季を楽しく生きるための柱は創造者を知ることです。私たちを作ってくださった創造者ですよ。こんな顔とかこの背の高さ、横はね自分の責任だと思うんですけども、背の高さはね文句言えないよね。神様から与えた身長と顔形、みんな素敵ですよ。ここに着年に来てる人はみんな素敵です。はい、ひいき目に見てみんないいですね。それだけ神様信じてるから、神様が作ってくださったんですもの。その作品に文句言っちゃダメですよ。ベストですよ。最高の傑作品だって。皆さん傑作品ですよ。自信持ってくださいね。で、だからまずは一番目は創造者を知ること、作ってくださった。この絵作ってくれた。性格もそうなんですよ。皆さん自分の性格嫌な面もあるけども大丈夫、みんな嫌な面持ってるから、あなただけじゃないからで、長所もあるでしょ、強みもあるでしょ。それがあって普通なんですよ。もう長所だけっていう人は恐ろしいよね。ついていけない私なんかね。だからみんなひっくるめて神様がそのように素敵だねって。それで若い時はね一瞬で終わっちゃうので、若い時に誘惑に陥らないための御言葉がね、詩編の119編の9節にこういう御言葉があります。どのようにして若い人は自分の道を清く保てるでしょうか。あなたの言葉に従ってそれを守ることです。ね、若い人っていうのは誘惑がありますよね。若くなくても誘惑あると思うんですよ。皆さん、私たちも別に年齢じゃないと思います。誘惑にあるでしょう。チャレンジもあるでしょう。この御言葉に従って神様が与えてくださった聖書の言葉を読んで、そう
か許すんだなとかね、いろんな思い、誘惑に負けないように神様を守らせてくださいって言って、そして私たちはその人生の式を楽しく生きるための柱で、創造者を知ったらですね、みんな年齢は過ぎていくということでね、過ぎた季節、春が良かったとかね、夏が良かったとかね、過ぎた季節にしがみつくほど惨めなことないんですよ皆さん。もちろん春はいいでしょう、夏も素敵でしょう。もうこの猛暑終わったらなんか懐かしいよね。ね、先月暑かったけど終わってしまえばあの暑さが懐かしいなと思うのは季節はいいんだけども、私たちの人生のね季節で過去の季節にしがみついたら20歳が良かったなんてしがみつくほど惨めなことはないです。終わったこと終わったんですから、前に行きましょうね。それでまあね、広告とかね、今は若者志向なので理想化された男性と女性像があって、あのようにならなくっちゃって、50になったらあれを目指しちゃダメです皆さん。なれない、自分なれない。私もいつの間にかこう太ってしまってね、で私はねイエスを知ってるから、この年齢でこの格好を受け入れてます。20歳に戻ろうと思わない。もちろん不健康に生きるとかそういう問題じゃなくてね、若い人はね、自分っていうものまだ気づいてないからね、そういう広告に負けてあのようにならなければ、あの細さ、女性だったらあのように綺麗にスマートにならなくちゃって、それがみんなと同じっていうふうに走りやすいですよね。みんな自分ができてないからですよ。でもそういうふうに若さに固執しすぎると悲しいですね。生きづらくなってくる。だからイエス様は創造者を知るということは生きづらさから私たちを解放してくださるんですよ。これでいいって、みんなと同じスマートにならなくて、みんなと同じ背の高さにならなくて、この背の高さを神様はくださったんですから、感謝していきましょう。特に男性の方はね、背が高い人に憧れる人が多いけど、高くても低くてもそれは全く関係ないんですね。でもその広告に騙されて一気になんか解決策がないかなと思って健康食品があったり健康方法があったりね、運動の仕方の方に走りがちですよね。落ち着いてこの年になってみると、アホかなと、あんなんで一緒に痩せるかってあれはバカだって、お金失うって、この年ででもこれみんな買うんだよねって、私とテレビたまにね、たまにじゃない見るんですけども、広告これにハマるんだなってそう思ったんですね。でだからやっぱりみんなと同じようにっていうところがプレッシャーになるんかなって。それでね、普通とかね、平均的な人になろうとしなくて、私も家でよくね、私普通こういうこと思ったけどもって言うと、夫は素晴らしいんですよ。普通はないって言われた。普通なんてどこにもない、あなたが思ってるだけだって怒られてね。確かになんか日本人って言う普通こうだよねって、普通ってこう私なんかもね庶民なので言いやすいんですね。普通なんかないって、それあなたが思うだけだって。はあって、すごい夫もらったなって、もらったね、夫パートナーだなって教えられます。普通はないのよ、みんな違うのよ。それはあなたにとってあなたの考えであって、普通って言っちゃダメなんだなっていうのを毎回教えられてるんですね。だからみんな考えが違っていいんで、これは私の考え方ですっていう自信を持つには、神にある自分を持つこと、神にある自分を持つ、ね、楽しく生きるための柱は神にある自分を持つ。神にある自分だから普通はないんだから、私は私の考えでっていうことは、間違いを恐れないってこと。間違ってもいいじゃないですか、学べばいいんだもん。日本人は間違いを恐れすぎると思う。間違わないように、失敗しないように、そして周りの目を気にしすぎる、そして自分を生ききれない。でも大人っていうからね、やっぱ神にある自分を持った大人はね、自分の考え持ってるの。私はこう考えるから。神にある価値観は永遠に変わらないんですよ。時代は変わるでしょう、流行は変わるでしょう。今はこういう流行だけど、それは10年だったら変わりますよ。またある意味で30年だと30年前の戻ってるなんてびっくりしません？皆さんそこまで年取ってないからごめんなさいね。私の時のってだから流行ってコロコロ変わるんだけども、神にある価値観、あなたは素敵だっていうあなた自身は変わらないんですよ。だから神にある自分をしっかり持っておくと
揺れ動かさないで、自分はこう思います、私は声ですって、で失敗を恐れない、人の目をあまり気にしすぎないことですね。そうすると新しい発見があります。新しい発見っていうのはね、40代になった時は、40代って皆さん初めてでしょ、なった時は、私もそうですよ、40代超えましたけど、今60代ですけども、夫と60代をね楽しくやってますけども、その年代は初めてなんですよ皆さん。だから楽しいですよ。新しい発見がいっぱいあるの。それは30代じゃない、40代になってみて、40代の発見ってあるなって神様にあってね、ワクワク感があるんですよ。ワクワク感だから楽しいんです。それでチャレンジがあるの。またね、20代とは違う、40代はチャレンジがあるなって思うんですね。で、辛いことがあるから辛いことがあるでしょう。辛いことがあるから喜びもあるんですよ。辛いこともありません、チャレンジもありませんって言ったら、喜びもなんか半減しちゃう、何にもないですって。それよりもチャレンジもあるでしょう、辛いこともあるでしょう。だから喜びが倍燃料かけて神様に向かうのはないかなと思う。年老いて20歳じゃない、この今の年齢を受け入れて楽しい。だから神様はね、私たちが醜くなろう、年老いてね、白髪になろうが、聖書の中に白髪になっても私はあなたを捨てないって、素敵ですよね。人に捨てられることがあったとしても、神様は私たちを捨てない。キリストの十字架の力ですよ。キリストの十字架は私たちのすべての罪を引き受けて、私たちの代わりに死んでくださったんですもの。私たちはもう死ぬ必要ないんですから、ありがたいよね。たとえこの地上での人生終わったとしても、行くところは天国でしょ。天国でイエス様に会えるし、魂が永遠に生きることができるって、なんという幸いでしょう。恵みですね。一方的に与えてください。私たちが信じるだけで、神様の愛は決して私たちを捨てない。そう思うと、どの年齢でも最高です。そして希望があります。諦めない、やり直しができます。人生の四季を楽しく生きるようなして、創造者を知って、このように神にある自分を持って未来に希望を持って、そして決して後悔しない人生ですから、皆さんがそういうふうにして、また新しい月に向かって、もちろん新しい週に向かって神様に助けられて進んでいくことができますようにお祈りいたします。愛する天のお父様、あなたの若い日にあなたの創造者を覚えようと、災いの日が来ないうちに、また何の喜びもないという年月が近づく前にとありますけれども、私たちをこのようにユニークにお作りくださって、個性的に作ってくださった創造者を覚えて感謝します。ここにおられるお一人お一人がその自分を受け入れて、本当にまた新しい1週間に向かって喜んで生きることができますように、聖霊様どうか力を与えてください。また助けてください。またお仕事の上でも、また家庭生活においても、全ての分野であなたが豊かに祝福してください。尊い主イエス・キリストのお名前によってお祈りいたします。アーメン。